いってらっしゃい、気をつけてね。おはようございます。本日は門番ではなくてですね、お付き添いの方になってらっしゃいますね。何かおはよう、気持ちよさそうですね。で、手が可愛いですけど、こっちもこっちも。はい、今日からおろし番だね。よろしくお願いしますね。ゆっくりしててください。ポミ君もおはよう。ポミ君今日幼稚園だね。出てきましたけど。ソファ乗るんですか？あれ？思ってたのと違うおもちゃがあるでやんちゅねみたいになってるけど。そうだね。あったでやんちゅよってなってる。戻ってきたの？もう一回乗るの？ソファ。ソファ乗る子。乗るのね。はい。そうそう、これでやんちゅよみたいになっておりますけども。ポミはね、もうどっか行くっていうの分かってるんだけど、一緒に行くって思ってるかもしれないんだよね。ペットホテル行ったら、なるほど、ここでやんちゅねってなると思うんですが。まあでも幼稚園って言うとニコニコしてるから、分かってるとは思うんですけど、その辺はちょっとどっちか微妙なんですが、まあとりあえずどっか行くっていうのは分かってて、ご機嫌ですね。ポミ君もね、ゆっくりしててくださいね。タムちゃんおはよう。タムちゃん朝は本当に犬が変わったかのようにまったりさんですけれども、タムちゃんは何のことやら分かっておらず、幼稚園行くんだよ言っても何言ってんのよみたいな顔して、きょとんとこっち見てますけど、今日初めて行くんだよタムちゃんね、幼稚園ね。楽しんで来れるといいんだけどね。楽しんできてねタムちゃん。まだ眠いね、ゆっくりしててください。本日はもうだいぶね、視界良くなってきましたけど、かなりね、もやっておりまして、まあもやり空ですね。昨日のね、夜中ね、気温が下がったんだなっていうのをね、感じますね、このもやり方を見ると。ということで、本日から2泊3日で、ポミとサムはペットホテルにお泊まりに行きます。私とお父さんもサンディエゴにね、プチ旅行に行く予定となっておりまして、ペットホテルのアポイント6時なので、お父さんは5時にね、カイロのアポイントが入っているようで、カイロ終わったらね、帰ってきて、ペットホテルに行って、一回家帰ってくるかどうかちょっとわかんないんだけど、出発しようと思っております。私はそれまでね、家のこと、パッキング、編集などなどしていこうと思っております。ただいまこちらが届きました。私以前からこういう手持ちのねトライポッドが欲しくって、せっかくならね今回旅行持ってこっかなと思って昨日オーダーしたんですけど、ワンデーシッピングだったので、まあこれだけでもいいんだけど、昨日のねディールでこのね、こうやってつけてカメラと携帯がねつけられるマウントっていうのかな、がついてるものにしたんですけど、10ドルぐらい安くなってて、でこれが携帯のマウントかな、これは何だろう、 GoPro のアダプターだ。でこれがリモコンセットを購入しました。こうやってね持って歩けるし、お家で何かする時とかもパッとここで何かする時もねすぐ使いやすいかなと思って、前から欲しくてね、持ち手がゴムだから使いやすそう。おいいじゃん、どっか観光行く時とかこれつけて携帯とカメラ両方でこうやって撮れたらね、セルフィー撮れるしと思って買ったので、今回早速持っていこうと思います。携帯はリモコンでね写真も撮れるしね、いいじゃんいいじゃん、 OK。 使い勝手も良さそうなので、今のところ三脚パパッと広げるのも簡単だったし、足はねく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 ねね自由自在に曲がるやつなので、木の枝とかフェンスとかにもね巻きつけてこう撮れるからね、これで手持っててこのぐらいの広角で撮れるからね、いいんじゃないかなと思いますので、はい、持っていこうと思います。午後のお外探索タイムです。終わらせたかった編集ね、一本終わらせて今1時を過ぎたところですね。これからねパッキングの下準備して、ポミとサムのねご飯などもね用意して、でお化粧して荷物詰めて、お父さん帰ってきてねすぐにねお家出れるようにね準備していきたいなと思っております。ポミニコニコしながらパトロールしてるけど、そわそわしてるのずっと。今日はどっか行くでやんちねって言ってるの。お父さんねほとんどもパッキング終わってて、スーツケースに荷物が入ってて、それ見てねずっとニコニコしてて、あお仕事始めましたけど、サムちゃんマイペースにサニ君追いかけて怒られておりますが、とりあえずねどんどんやっていこうと思います。準備一応終わったんですけども、私またねご飯食べるねタイミングを逃しまして、メロン食べます。もうお父さん帰ってくると思うんだけど、ポミとサムもご飯食べさせてからって言おうって言ってたので、ポミとサムもご飯にしようかな、準備しよう。ポミとサムちゃんご飯にしようか。今日ちょっと早いんだよね、ごめんね。おしゃれしてください。おりこちゃん、これから幼稚園行きますからね、お願いしますね。で、よし食べなしゃいですよ。ポミとゆっくりね、サムちゃんも。で、
お粥食べなさいですよ。ゆっくり食べてくださいね。ヨーグルトちゃん食べようね。食べちゃう。私がさ、あんまり、まあ、なんか足目になってるんだけど、長いスカートあんまり履かないからさ、気になるみたいでさ、潜ってくるんだよね。食べちゃう、お座りして。おりこう。おみく、頑張ろうね。今日からよろしくお願いしますね。一回完璧にして。お願いね。で、おかよし、食べなさいですよ。上手じゃん。できるじゃん、くぼい。ね、たまちゃんも、一回完璧にして、おしゅわり。おて、おかよし、いいよ、食べなさい。にょにょにょ、たまちゃんも、ぐべびだなぁ。じゃあね、ゆっくりね、ヨーグルトちゃん食べて、私は帰ってくるの待ってようね。私は帰ってきたの。うん、帰ってこないの。タニクのご飯の器取ってるんだ、お父さん。ちょっと待ってて。タニクご飯食べれなくなっちゃうもんないとね。待ってよ、ママと一緒向こうで。まあ、とりあえずここで待っててもらいましょう。お父さん、こっちいたわ。ゴミ箱入れてくれてたんだ。ありがとう。お疲れ様です。それでは、荷物も全部積みまして、サニくんにお願いします。しまして。自分たちも一緒に行けると思っております。お二方と一緒に。まずは、ペットホテルに行こうと思います。サムちゃんもすごかったよね。うん、お話すごいな。みゆんなーとか言いながら、テンション上げておりますが、こんな感じで。ね。幼稚園よ。それでは、行ってきまーす。ペットスマート着きました。始終テンションが高いですけども、二人明日と明後日ここを散歩するんだよ、ポメ。分かった。デイケアとかのお迎えの時間でいっぱいみんなお迎え来てますね。みんなデイケア来てるんだよ。ポメもサムも来る。あ、そう、来るの。サムちゃんとポミくんね、チェックイン終わりまして、ホテルの中に消えていきましたが、サムちゃんが首に紐かけるとき抵抗するわ。それを阻止しようとポミが守るわ。でもね、他のワンちゃんと触れ合うのは好きみたいで、匂い嗅ぎに行ったりしてたから、まあ慣れたらね、楽しむんじゃないかなと思っております。ね、お父さん。まあ、ということで、これからね、サンディエゴ向かおうと思います。トラフィック？オッケー、じゃあ覚悟していきましょう。ホテルに着きました。車ね、預けて、これからチェックインね。アップグレードされてたみたいなのでね、お部屋楽しみです。チェックインしまして、別館の方なんだって。プレジデンシャルスイートだっけになったんでしょ。ちょっと入ったらすごかったんだけど余計な空間がある。何これ。ちょっと待って、私ここに住みたい。わあ、お父さん、そう、一番ね、最上階の一番端っこの部屋ね。って言っても4階やろ。4階建てなんだけどね。電気めんどくさいね。めちゃくちゃ広い。こんなバルコニーになっちゃって。わあ。こんな広いのにベッドこんなしょぼい。どういうこと？ベッドなんかしょぼい。てかさ、いらない部屋が奥にもない。なんなんこれ？これは？奥にはシャワーだった。外が見えるタブと、あとそこ出れんじゃない？ほら、ここ出れて、ここでなんかぽやっとできるんでしょ？あ、プール。っていうかルームツアーもう始まっておりますけれども、タブとシャワールームね。おお、ワープールあるんだ。そうだよ、トイレか、真っ暗だけど。ベッドにでっかい鏡は動かないね。これはクローゼット。泊まってる人が全然いなかったのかな。ね、お父さん。これトイレ。バーカウンターと、これは冷蔵庫。まあここも全部開けられるんじゃん。うん。こっちも開くのかな。コネクティングルームになってるってこと？で、これお前朝起きた時カーテン全部開けるし。で、ここはもう一個のトイレですね。お父さん、毎回おトイレでさ、揉めるからさ、二つあるといいね。この空間なんじゃ、全部電気つけるの寂しいと。冷蔵庫とかあった？冷蔵庫ってバーカウンターの下のとこにあった。まあこんなお部屋にアップグレードになりましたありがたいことですね。2泊3日楽しみましょう。高画質の方で撮ってるんですけど、どんな感じなんだろうと思ってんだけど、あんま変わんないのかな。これからご飯に行こうと思います。歩いて行けるのでね、行ってきましょう。今日はこちらですね、フォゴデシャオもあるんだけど、レイドガードかな、ブラジリアンですね。シュラスコのお店ですね。お肉を頼
んまり食べます。席座りました。バーね、行って取ってこようと思います。お父さん待ってる？ OK、 じゃあ行ってくる。いろいろ取ってきました。カニもあるんだよね。カニもお野菜ちょっと少なめだけど、ポンデケージョも取ってくるスタイルなんだよね。これしかなかったから1個しか取ってこなかったんだけど、また補充されてるかな。日々からできてるって言ってたの。あー言ってた。お父さんこれ頼んでた。あ、でも飲みやすい、さっぱり。さあこんな感じですね。ご飯食べて出てまいりました。ここはね夜の街だからね、まあ、ここは一個ね路地入ってるんですけど、あっち側ね賑やかだよね。お父さんね、うん、いかがなさいますのこの後覗いてみる。ちょっとケーキ屋さん覗いて買って帰ろうって言ってんだよね。よし行きましょう。クラブが開く時間なのですごいね。めっちゃクラブ行くのに客引きもすごいしね、うん、これ F だ、間違えた、道間違えちゃったらしい。なんねえな、一本違った。ケーキ屋さん探しております。一本間違えた。 OK、 ここあったあった。ここ残念、うん、行ってみる。注文して持って帰る。ちょっと見てみよう。アイス、これ何アイスじゃない、ジェラートでしょ。ピスタチオとかあるよ、どうする、ね、うん、はい、うん、かわいいじゃんね。そうこれクレームブリュレ好きじゃん。マカロンもいっぱいある。なんか食べたいの？ 何があるの？チョコレートのやつ、これも美味しそうだね。もう置いといて明日の朝食べる。うん、あとマカロンも食べる。いらん？じゃあマカロンになってるやつ買おうよ。マカロンはどれにする？ティラミスにしようか。 Can we get one chocolate mousse? Cream brulee? Yeah, cream brulee. And just ティラミスマカロン、uh-huh. And the tart one.Okay. ちょっとよくわかんない、すごい派手なね、乗れる自転車とかいっぱい走ってて、まあ今はすっごい賑やかだね。私たちご飯食べに歩いてた時よりも賑やかだよね。うん、ロビー上がってきた上にね、めっちゃね、いろんなウサちゃんのね、オブジェがあって、これとか、あれとかね、何なんだろうねって言ってるんだけど、かわいいよね。これコカ・コーラじゃん。モダンな感じだよね、全体的にね。だいぶね。ね、うちあそここの飛び出てるあれですね、あの一番上のとこですね。あ、ここもいいじゃん。火ついてたらいいんだけどね、つけられるのかな。そう、なんかあるよね下に、ほら。うまいね。そこまで寒くない。うん、プールはここ？プールそっちの先、中から入れて。あ、そうなんだ。これは違うでしょ、何これ。ちょっと見て、可愛い顔して。違うでしょ、これ。良くない？マジでこのトライポッドね、めっちゃ使いやすい。こうやって持って歩いててもさ、画角がいいよね。高画質というモードで撮ってるんだけど、どうなってるのかっていうか、むしろパソコンに取り込んでどうなのかとかも分かんないんだけど、今さっきも話してたけど、お部屋帰ったらねやってみようと思います。お部屋戻ってきました。これ冷蔵庫入れよう。とりあえず私はもうコンタクト取ってメイク落としてゆっくりしたいなと思っております。でケーキ食べる。あ、いいじゃん。いいんじゃない。目がすごい真っ赤に見えるんだけど、昨日ねまつげパーマをね久々にしてね、ちょっと刺激があってこの辺とかも赤くなってるんですけど、今日そんなに調子が良くないままコンタクトしてたからね、目が赤くなっておりますが、聞こえますでしょうか。お父さんいびきかいて眠っておりますけれども、ホテル着いて先パパッとシャワー浴びようって言ってシャワー浴びて、私がねバスルームから出てきたお父さん裸ん坊で大の字になって眠っておりましたよ。お風呂上がったらね、買ってきたケーキ食べようねって言ってたんだけど、時間もね遅かったから、まあもういいかと思って、とりあえず歯磨いてお洋服着て寝てくださいって言って、素直にね歯磨きしてお洋服着てね、もうベッド入ってね眠っております。ただいまね1時半になるんですけれども、私はまあちょびっと編集しようかなと思いまして、サムネね作ったりなんだりしておりましたが、まあもうそろそろね限界だなと思って寝ようと思っております。明日はねいつもの旅行に比べたらちょっと遅めの出発で、9時から9時半ぐらいにホテル出れればいいなと思っておりまして、夕方ね5時40分だったかなから野球の試合があるんですけど、それまではですね、せっかく来たからねちょっと観光しよう
ようかって言っておりまして、まあ、いつもね野球の試合で日帰りとかでは来るけど観光はしたことないなと思って、まあ、いつでも来れるからっていうのもあると思うんですけど、地元の方がね地元の観光したことないのと一緒だと思うんですけど、まあサンディエゴ地元ではないんですが、ツアーを一つ申し込んであって、水上バスのツアーらしいんだけど、それがね10時半だったかなからなので、30分前には着いててくださいってね申し込み時に言われたようなので、10時までにね集合場所に行ければいいなと思ってるんですが、集合場所までもね歩いて行けるらしいので、プラプラお散歩しながらね行こうと思っておりまして、まあその後ねランチして、ランチ後の予定は未定なんですけれども、まあその時その時でね決めていこうと思っております。時折ねサニ君の様子見ておりますが、暗くなるまではねちょっと姿が見えなかったので奥入って寝てたんだと思うんだけど、暗くなってからはソファーのねいつものスポットにやってきて、まんまるさんだって寝ておりまして、マイペースにね過ごしているようなんですけれども、コミクとサムちゃんはね何してるかなとは思っておりますが、楽しんでくれてればいいなと思っておりまして、あとね我慢しすぎずにねしっかりとねおトイレタイムでね済ましていたらいいなと思っております。まあということで明日もね盛りだくさんな一日になるかなと思いますので、きっとねよく歩いてよく動いてねアクティブなね一日になるんじゃないかなと思っておりますので、とにかくね明日の朝ねお父さんとケーキ食べようねって約束してからねお父さん寝たので、それを楽しみにですね今日はこの辺りで休もうと思います。それでは最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。また次回のビデオでお会いいたしましょう。バイバーイ。